子供の頃クリアしないまま終わってしまったゲームに挑戦するアッキーミロです。はい、続きやっていきます。前回はランドドラゴンを倒して終わりにしました。今回はガーディアン島に向かってレッドドラゴンと戦おうと思います。その前にちょっとパーティー変更してこようと思います。前回キララを入れて、キララが35レベル超えたのでチェンジです。ここ最近何回か言ってるんですけど、ガローとマギーに関してはサイドストーリーで強くしといた方がいいっていうのがあるので、しばらくはちょっと交代しません。まあガロー50レベルくらいいったら交代してもいいかな。まあとりあえず今回のパートはキララだけ変更します。はい、今回入れてくメンバーはバードさんです。もうバードさん以外は33とか4とかなので、ちょっとレベル低い順っていう入れ方してる僕からしたら選択肢はバードしかなくなっちゃいました。はい、ガーディアンの村に着きました。で、あれ？これクシューラですかね。キミドさん、私です、クシューラです。こんなところでキミドさんに会えるなんて。私ずいぶん長い間眠っていたみたいで、気がついた時にはこの村で解放されていました。そしてついさっきドラドシティを襲ったという怪物みたいなのがやってきて、無抵抗な村の人たちを皆殺しにしてしまったのです。みんな倒れてんのか。あれ、まあ、クシューラお土産やってんじゃねえのか。本当にあのロボと同じやつか。私は家の中に隠れていたので助かりました。私トアの谷に行かなくてはならないんです。理由はまだ言えませんが、お願いです、一緒に連れて行ってください。ちょっと怪しすぎるだろクシューラ。いいえ、私こんなところでアキミロさんに見捨てられたら生きてはいけません。お願いです、一緒に連れて行ってください。嫌です、私こんなところで変わんないですね。ちょっとこう3回目までやってみましょう。3度目の正直。ダメだー、こいつしつけーわ、ストーカーだわ。アキミロの行くところ行くところに現れますからね、しょうがない。ありがとうアキミロさん、あなたと一緒に旅ができるなんて。私嬉しすぎてアキミロさん殺しちゃうみたいな。いやー怖えわクシューラー。ガーディアン族が傷だらけになって死んでいる。絶対だってロボが来てんだったらさ、こう足跡とかなんかついてておかしくないっすよね。なんか明らかに何の痕跡もないから絶対クシューラでしょやったのこれ。やっぱクシューラがラスボスなのか、もしくはラスボス一歩手前の中ボスみたいな感じなんですかね。誰一人として生きてないのかな。てか休みたいんですよね。結構潜水艦でレベル上げしながら進んでたんで、 HP と MP が休憩できる場所もないです。てか本当に一っ子一人いないな。仕方ない、このままレッドドラゴンのところに突っ込みます。はい、レッドドラゴンのところに来ました。なんかすんげえどうでもいいんですけど、あの炎のドラゴンの紋章みたいなところがなんか温泉みたいな感じで、レッドドラゴンが温泉に浸かってくつろいでるように見えますね。どうやらウィンドドラゴン、ランドドラゴン、アクアドラゴンを召喚竜にしたようだな。じゃがトアの谷のことを聞きたければ、わしが与える最後の試練を見事乗り越えてみせよう。試練イコールもう全員戦うんですね。レッドドラゴンの見た目は、おお、一番かっこいい、しかも一番凶暴そう。いやーちょっとこいつはどう見ても特殊攻撃食らわないっすよね。どうしよう、アキビロは通常攻撃で攻めた方がいいかな、もしくは回復役にするのがいいですかね。よし、通常攻撃でいきましょう。でラローさんはバーティカルクロー。バードどうしようかな、風属性 2.5 倍やってみますか。マギーはパワードで援護だ。まあ通常攻撃は普通に通りますね。ランドドラゴンの9に比べればはるかに。なんだそりゃー、ガーローが超食らった。バードさんは一応炎の指輪装備つけてたんで食らわなかったみたいですね。いやーこれはやっぱアキミロちょっと回復役だな。で、あ、そっか、マギー、アクアドラゴン呼びますか。
水が弱点でしょう。スクリュー弱っダメだ、バードさん戦力になってない。あ、やっぱバーティカルクロー強い。アクアドラゴン、さあどうでしょう。520、ランドドラゴンといい、レッドドラゴンといい、水に弱いアクアドラゴン、すごい優遇されてますね。さて、どうしようかな。ガロンも回復させといた方がいいかな。コスパで全体回復しとこうかな。バーティカルクロー、問題はバードさんだ。何の戦力にもなってない本当に。どうするか、まだバーティカルの方がいいか。で、引き続き回アクアドラゴンだ。よし、でも今のところアクアドラゴンほどの怖さは感じないですね。ミス、ちょっとバードさんマジで、ん、何ホスラムって、超回復した、何それ2000って、全てを無駄にする勢いじゃないですか。どうすればいいんだこれは2000って、アクアドラゴン4発当ててようやくじゃないですか。まあ、バティカルクローもあるからもうちょっと短くは回りますけど、それにしても相当時間かかるぞこれは。アキミノがもうちょっとダメージ与えられればな。バティカルクロー、もうパード切れたか、早いな。きたー、クリューゾンフォース、ガローがめっちゃ食らう。何気にマギーもアクアドラゴン呼ぶために重要なポジションですからね。ちょっとアキミノのコスパーが使えるうちに勝負を決めないと結構やばいな。バーティカルクロー、ちょっとマギーさんすいません、ちょっとパワードかけてる余裕ないっす。常にアクアドラゴン食らえ、山中に。よし、アキミノ狙ってくれるのはありがたい。ゼオゼオゼオ、HP どれぐらいあるんだろうな。アクアドラゴンなりも、おお、よかった、そんなことはなかったです。やっぱアクアドラゴンが一番強かったっすね。レッドドラゴンの試練を乗り越えた。そして愛の剣は生まれ変わるエネルギーを蓄えた。あ、忘れてましたよ、愛の剣。そういえばここ最近ずっと進化なかったですからね。グオー、このわしに勝つとは、さすが火の海の勇者じゃ。永遠の谷とは、今では海よりももっと深いところに沈んでしまった失われた大陸というところにある。その失われた大陸へは我ら四海流のさ、大海流様が導いてくれるであろう。大海流様には怪獣島に行けば会える。アキミロよ、我ら四海流の力を存分に使い、シェルドラドに平和を取り戻すのだ。やったー、レッドドラゴンも呼び出せるようになりましたよ。それにしても怪獣島、前潜水艦で行こうとしたら完全に封鎖されてて入れなかったんですよね。どうすれば入れるんだろう。もしくはこれでイベントで開くんですかね。ちなみに今勝手に動いてます、僕何の操作もしてません。これはなんだ、よくわかんないところに出てきた。おお、クシュウラが色変わった。まんまと引っかかったわね、なんて間抜けなやつ。クシュウラなんて嘘の名前、私の本当の名前はグジュー、ギャブファーの娘、グジューよ。ギャブファーの娘なんですね。そしてドグラーやゼニムを陰で操っていたのもこの私。あー、ギャブファーではないけど裏で糸を引いてたっていうのはやっぱりこのクシューラ、改めグジューだったんですね。なんかすぐ忘れそうだな名前。お父様からあんたを監視するように言われてたのよ。ここはお前たちもよーく知っているあの巨大な飛行物体の中。私の芝居に気がつかないなんて、カイの勇者も大したことないわね。バレバレでしたけどね。おかげで永遠の谷のことが分かったわ。早速お父様に連絡して怪獣島を攻める手はずを整えなくてはね。ああ、アキミノが、ガロー、バード、マギー、頑張って。アキミノ、お前は私の基地、
バイオベースに連れ帰って生態改造してあげる。あーと、まあ、トキアかよ。そしてお父様のためにその力を振るうのよ。ほほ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 が多いわ。暴れても無駄よ。その特殊金属の檻はたとえあなたでも破れはしないわよ。ほほほ、これでオーラの玉はお父様のものよ。ほほほ、あんたたちザコには用はないわ。どこへなりと好きなところへお行き。おお、見逃してくれるとは。これは優しさなのかただの油断か。クシューラ、いやグジュー、親切なアキミノさんを騙すなんて許せない。これはロボのセリフですね。ガラクタロボットめ、なぜそんなにまでしてアキミノをかばう。破壊されるのが怖くないのか。ロボットのお前がこの私にかなうはずないのに。お前にはそんな感情が芽生えるプログラムはなされていないはず。わからない。私にはお前がなぜそんな行動に出るのか理解できない。だがいずれにしろ我らを裏切った裏切り者であることに変わりはない。お前はバラバラに壊される運命なのだ。死ね。どうもー、逃げてー。ドラの警備隊などと気取ってみても所詮はこの程度。はてな、何よその目は。あきみろ、あんた私のことを卑怯者だと思っているわね。いや、どう見てもそうでしょ。けど私といえどもお父様の命令に逆らえば消されてしまうのよ。なんだグジューさん、ちょっといやいややってる感もあんのか。実はあきみろたちのことを気に入ってたから、あの仲間を見逃してくれたんですかね。ふん、見てらっしゃい。きっとあんたの仲間が助けに来るに決まってる。あんたの目の前で仲間を皆殺しにしてやるわ。見てらっしゃいよ。その時こそあんたの信じる力も大したことはなかったと思い知るのよ。なんすかこのグジューさん、もしかしてお父様の愛が欲しかったけどそれがもらえないっていうので、なんかアキミロたちにその友情やら愛情やらを感じるようになっちゃってんじゃないですか。ヒューガローバーのマギーロボー。ロボも一緒に落ちただけか。ロボ、大変なことになってしまった。早くみんなを助けなくては。そしてこのことをドラドシティのグレートノーム様に報告しなければ。ロボ超優秀だな。おお、潜水艦が明らかにロボの方がでかいけど。遠近法かな。海に投げ出された仲間を潜水艦で救出したロボットは、この事件をグレートノームに報告するためドラドシティに帰還した。あ、ロボが遠隔操作で潜水艦を呼んだんですね。めっちゃ優秀。うむ、アキミロが敵の手に落ちるとは。これは大変な事件じゃ。残された者の力を合わせて一刻も早くアキミロを助け出さなくては。お任せください、グレートノム様。このバード命に変えても必ずアキミロさんを助け出します。グジューのやつ、俺たちを騙すさあいいの今日だ。倍にして返してやるぜ。アキミロにはまだまだ活躍してもらわんと困るからの。一つ助け出してやるか。よいな、決してオーラの玉をギャブファーに奪われてはならんぞ。他の仲間ともよく相談してアキミロを助けに行くメンバーを選び、旅立つ前にもう一度わしのところに来るのじゃ。よいな、必ず来るのじゃぞ。もうなんだ、来れば何かしてくれんのかな、まあ、とりあえず今3人なんですよね。おお、来たか。あ、アキミロがいないとやはり何かと戦力不足じゃろう。だいぶね。エベルたちとも相談したのじゃが、4オババの力をわしがコントロールしてお前たちのうち誰か4人の眠っている力を目覚めさせてやろうと思う。ただしこの技を使えばわしらとてただではすまん。使えるのは4人分だけじゃ。どうじゃ、今一緒にいる仲間の誰かの力を目覚めさせるか。いいえ、ちょっと待って。そうか、よく考えてまた来るがよい。これは4人選択の時ですね。他のおばあちゃんたちは何か言ってんのかな。旅を共にする仲間を選ぶ時はバランスをよく考えてメンバーを選ぶのじゃ。ま、誰を選ぶかそれはお前の自由じゃがな。はい、自由にいつも選んでます。レベルが低い順です。アキミロ抜きでは今までよりもちょっときつい旅になるんだろうが、こんな時こそ仲間と力捨て乗り切るのじゃ。アキミロの壁としての役目がいないのがきついな。
アキミロのことじゃ。敵の手に落ちたとは言っても、おいそれとやられやしまいが、万が一ということもあるでの、心配じゃな。ロボットよ、お前は戦いが嫌いじゃったな。勇者の館にいる仲間に声をかけていくがよい。はい、勇者の館に来ました。メンバーどうしましょうか。4人までなんですよね。何なんですかね、レベルを上げてくれる感じなのかな、それともなんか隠れたステータス値っていうか、基本ステータス値をなんかレベルは関係なく上昇させてくれるイベントなのか、ちょっと怖いなぁ。一度しか選べないっぽいので、ちょっと最初レベルを上げてくれるっていう判断のメンバーで外に出てセーブしてからグレートノームところ行きたいと思います。もしステータスだけ上げるっていう系だったら、自分が今後も使っていきたいキャラを4人チョイスしたいと思います。まあレベルとりあえず低いキャラ順にしようかな。4人、バードさんは入れてて OK で、あとは低い順ってなるとクピクピバブポヨンでいっか。よし、じゃあ入れ替えしますか。なんかガローだけ外せないみたいになってんのはなんでなんだ。もしくは戦闘に設定してるからなのかな。並び順を変えてみたらチェンジできるとか。あ、そうですね、ガローが変えられるようになりました。あとはポヨン、まあ、結果的に下位3人衆になりましたね。それプラスバード。はい、ではちょっと表に出てセーブしてからグレートノームのとこ行こうと思います。はい、グレートノームのとこに到着しました。ちょっと話しかける前にレベルを確認しておきましょう。バード32、バブ34、クピクピ33、ポヨン33という状態です。はい、さっきこのセリフは聞いたんで、もうパパーンと飛ばします。はい、では目覚めさせていただきましょう。お願いします、グレートノーム様。誰の力を目指させるのじゃ。あ、4人いっぺんにやってくれるわけじゃないの。バードで OK です。よし、バード前に出よ。ではエベル頼むぞ。では行くぞい。用意はいいな、バード。ふんねー。3人の力が集まって、グレートノーム様がコントロールして、最後に残り1バーの力が合体して、バードに装着。これはナメック星の最長老様の儀式ですかね。やばい、ちょっと独り言を言ってたら、なんかエベルのセリフを読み損ねました。わしらが力になるのあと3回じゃ。よく考えてまた来るがよい。あのセリフを勝手に飛ばされるやつ困りますよね。しかもそういう時に限って結構長文なんですよね。さっき3行みっちりありましたからね、一瞬で消えた気がしますよ。さて、バードの状態見てみましょう。48レベル。めっちゃレベル上がってますね。やっぱこのグレートドームのやつはレベルを上げてくれるイベントのようです。バードさん、なんか急に攻撃力防御力がバカみたいに高くなってますね。よし、じゃあバブクピクピポヨンも上げてもらいましょう。まあ、これ結果的にレベル上げたら僕レベル低いやつらで戦いに行くっていうスタイルだから仲間から外れちゃいますけどね。はい、お次はバブです。次は誰の力かな。いや、マジでは行くぞい。用意はいいな、バブ。ふんねー。ここら辺は変わりなしですね。3人の力をグレートノームがコントロールして、最後にオババの力を合体させてバブに送り込む。プシャオ。ふう、さすがに答えた場合、もうわしは補助する力しか残っとらんわい。わしらが力になるのあと2回じゃ。よく考えてまた来るがよい。さあ、バブは何レベルだったかな。34から43。そんなに上がっ
ってないぞ。バードの方がすごい勢いで上がったけど、キャラごとに必要経験値が違うからか。なんかバムはあんまり早く成長しないタイプなのかな。まあいいや、次はクピクビです。はい、コリコットおばあさんの力も加わり、クピクピに注入。パシャーン。うー、さすがに答えたわい。ってここら辺みんなセリフ同じですね。あと1回だけか。さあ、クピクピのは何レベルだ。47レベル。あー、やっぱりバグがなんか初めの方は成長遅いタイプっぽいですね。じゃああと残りポヨン。はい、ポヨンにも注入されました。はい、これで補助は終了。もう力を目覚めさせることはできんぞ。早くアキビロを助け出すのじゃ。はい、頑張ります。ポヨンは48レベルまで来ましたね。いやー、美味しかった。じゃあメンバーチェンジです。はい、ではメンバーを改めて決め直します。まあ、ガローさんは必須にします。やっぱ戦力的にいないと困るのもあるんですけど、冒頭でも言った通りちょっとサイドストーリーに向けてレベルを上げていきたいので。そしてまあ今迷ってんのが、レベル低い順っていうのもあるんですが、アキミロがいないので回復役がいないんですよね。さすがに一人は回復役入れないとまずいと思うので、リンダかキララですね。リンダ、回復のプロっていう意味ではリンダなんですけどね。どうしようかな、他のメンツも考えるとな。マギーもいてくれないとまずいかな。だからキララかマギーがリエントラ、二人と思ってたけど、ワープル持ってんのがマギーだけだったかな。すいません、ちょっとそれを確認したいんで、キララとマギーを一旦二人とも入れます。はい、リエントラは二人とも持ってたんですけど、ワープルを持ってるのがマギーだけでしたね。ちょっとさすがにワープルないと移動が大変なので、マギーとガローはもう確定と考えます。ってなるとどうしようかな。リンダよりもキララの方がいいかな。攻撃系も使えるし、リンダを入れてしまうと攻撃の係があともう一人しかいなくなっちゃうんですよね。さすがに火力不足な気がする、うん、やっぱリンダじゃなくてキララでいきましょう、回復担当は。となるとあと一人は自由に決めていい感じですね。そうですね、もう一人、あー、ちょうどいっちゃちょうどいいかな。そのアキミロがやっぱ今まで防御力がすんごく高くて壁として最適だったんですけど、今その代わりがいないんで、ザルドンを連れて行って壁役にしたいと思います。まあ幸いちょっとレベル一番低いんでレベル上げにもなります。はい、メンバーはこのようになりました。ザルドン、ガロー、キララ、マギーの順ですね。ちょっとザルドンが今レベル一番低いんですけど、防御力305とやはり一番硬いですね。アキミロの代わりが務まるか。まあ防御面はできても攻撃面はちょっと代わりにならないか。アキミロやっぱバランスいいですよね。全体攻撃も持ってるし、回復も持ってるし、防御力も高いしと。やっぱ伝説の回の勇者というだけあるな。さて、ちょっとやめる前に忘れないように、あの愛の剣の強化行っていきたいと思います。なんか僕の性格上ちょっと1週間空けると忘れそうな気がするんですよね。町の名前何だったっけな、マーナリーか。はーい、鍛冶屋到着です。愛の剣を鍛え直すんだな。よし来た。じゃあちょっとこっちに貸してくれ。じゃあちょっと待っててくれ。出た、仕事のできる男ですよ。チョッパー屋で鍛えますからね。はい、できましたね。早い。よっしゃ、できたぜ。これぞ愛の剣成長第3弾、愛の剣レオだぜ。かっこいいじゃん名前。百獣の王の力を持つ剣、これがレオだ。でんてててててて、ザルドンはレオを手に入れた。残念ながらそれを装備できる勇者がいないんです。また来ます。はい、今回はキリがいいのでここでやめたいと思います。今回はレッドドラゴンと戦いましたけど、まあ強いっちゃ強かったんですけど、やっぱアクアドラゴンが優秀すぎましたね。あれのおかげで結構楽に勝てた気がします。まあ最初 HP2000 回復した時やべって思いましたけどね。でも意外に HP は高くなかったです。
そしてクシューラさん、やっぱり敵でしたね。まあ、あからさまに怪しかったですからね。そりゃそうだって感じでしたね。まあでもなんか心から悪者っていうわけでもなさそうでしたね。なんかお父様に逆らったらどうなるかわからないみたいな言い方してたんで、本当はやりたくない優しい心を持ってそうな感じもしましたよね。いやー、なんかこういう設定好きなんすよね。敵が最終的にはなんか味方側に仲間になってくれるのかまではちょっとなさそうですけど、なんか心は通じ合えるみたいになってくれそうな気がして、ちょっとクシューラのことを、まあ改めてグジュー好きになれそうです。そしてちょっとこれ余談なんですけど、僕このアキミロがいなくなるっていうのを子供の頃間違いなくやってないんですよ。だからもう子供の頃を確実に超えました。まあうろ覚えなんですけど、なんとなくあの4ドラゴンのところで多分やらなくなっちゃったと思うんですよね。ガーディアン島に行った記憶がないぐらいなんですよね。行ってて忘れてるのかわかんないですけど、とにかくこのアキミロがいなくなるっていうのは 100% なかったんで、ようやく超えました子供の頃いやー長かった。でもなんか面白くなってきましたね。主人公が物語の途中でいなくなるゲームって結構珍しいっちゃ珍しいですよね。ちょびちょびあるっちゃありますけど、いやこの後も大怪獣物語楽しんでやっていきたいと思います。まだ全然ラストまであるのかな、ちょっと先の長さがわかんないですけど、それまでの間になんとか戦闘中に会話やっていきたいと思います。ちょっと残念ながら今回会話するところがなかったんで、次回パートからまたやっていきます。はい、ということで今回はこれで終了です。ご視聴ありがとうございました。動画の配信予定はチャンネルの概要欄とツイッターの固定ツイートに記載しております。よければこちらも参考にしてみてください。ツイッターの URL は動画の説明欄にも記載してあります。それではまた別の動画でお会いしましょう。